一年の計は元旦にありなどと申しますが、長引くコロナ禍で社会の変化に戸惑うこれからの時代を、お正月だからこそどう生き抜いていけばいいのか考えていきたい、なんという、そんな高尚な番組があるんでございますね。直撃池上彰山里亮太どうなる2022ニュースな人と申しまして、ニュースな4人を招いてこれからの時代を生き抜くヒントをいただきます。吉村大阪府知事が語るウィズコロナの切り札とは。ビジネス界の再生請負人森岡毅さんが見るコロナ後の勝ち筋とは、などなど、ここではお伝えしきれない濃い話ばかり。この番組、新たな時代を開くきっかけになるかもしれません。あー、参っちゃったか今度は。難しいなあ。あとこれが難しいな、これが。